自動車メーカーを転職して大手一金属メーカーでデータ解析をしながら趣味で動画を作っているバレーボール大好きアラフォーの私京介がお送りいたします。今回はこれからの時代を生き抜くために大切なお金の考え方について学べる一冊をご紹介したいと思います。タイトルは親子で学ぶどうしたらお金持ちになれるのです。著者は立花明さんという方です。この本では人生をリアルなゲームとして考え、どうすれば成功できるのかを親子で楽しく学べるように書かれています。例えば、たった2割の努力で8割の成果を出す方法とか、複利の力を使ってお金を増やす秘訣とか、時間には値段がついているという考え方など、学校では教えてくれないとっても大切な内容がたくさん詰まっています。そしてこの本は、なぜ勉強しなきゃいけないの?どうして大学に行くの?といった子供たちの素朴な疑問に分かりやすく答えてるんですよ。これからの社会は合理的に考えられる人が生き残る時代ですよね。ですから、この本を読むか読まないかで将来の差が大きく開いてしまうかもしれません。さらにこの本は8つの章に分かれていて難易度が設定されてるんですよ。なのでゲームをクリアしていく感覚で楽しく読めるっていうのもこの本のポイントになってます。でもいきなり全部説明するのはやっぱり難しいんですよね。そこで今回はこの本を読んだお兄さんとまだ読んでいないソラくんという子供が会話をするという設定でストーリーを作ってみました。さて、ソラくんはお兄さんから何を学ぶのでしょうか。それではご覧ください。ねえ、どうしてお店で物を買うときってお金を払うの？いい質問だね、ソラくん。例えば、お友達とおもちゃを交換するとき、ソラくんが新しいおもちゃをもらいたいなら、ソラくんもお友達に何か大切なものをあげる必要があるんだ。これはギブアンドテイクって言うんだ。みんながハッピーになる。こういうのをウィンウィンな関係って言うんだ。でもお店だと僕の大切なものをあげてもお店の人は僕にお菓子とかをくれるのかな？実はそのためにお金があるんだ。ソラくんがお友達とおもちゃを交換するときのお礼みたいなものなんだ。例えば、誰かが僕たちの代わりに何か必要なことをしてくれたり、僕たちを楽しませたり、役に立つ情報をくれたりすると、そのお礼としてお金を払うんだよ。大切なのは、ズルをしないでお互いに納得できるようにすることなんだ。お礼するためにお金が必要なんだね。そうだね。ただ、お金がちょっとしかないと、リンゴは買えるけど、ミカノは買えなくなっちゃうみたいなことが起きるんだよ。こういうのを少し難しい言葉でトレードオフって言うんだよ。何かを受けるときには何かを諦めなきゃいけないっていうことなんだ。みかんを諦めなきゃいけないなんて嫌だな。そうだね。だからある程度お金は必要なんだ。お金があれば、このトレードオフっていう問題が少なくなるんだね。お金ってすごいんだね。じゃあ、そのお金はどうしたら増えるようになるの？いい質問だね。それは、ソラ君が持っている才能を大きくすることが必要なんだ。すごい難しい言葉なんだけど、大人になったら人的資源なんていう言葉を使うんだ。例えばソラ君が勉強やスポーツで一生懸命頑張るのと同じように、大人たちも自分の時間を使ってもっと上手に働けるように工夫しているんだ。上手くなるにはたくさん練習しないといけないよ。一日がすごく長ければいいのに。そしたら、たくさん練習できるよ。いい発想だね。だけど残念なことに一日の時間はみんな同じなんだよね。しかもお金を払って時間を増やすことはできないんだ。だから考え方次第ではお金よりも時間の方が大切なんだ。ただ時間をうまく使えばやりたいことに使える時間が多くなるんだよ。時間がたくさんあれば、勉強できる時間も増えるってことだね。でも、僕は算数が得意じゃないんだ。勉強はしてるけど、ちっとも上手くならないよ。たくさん時間があっても、ダメかもしれないな。最初は誰だってうまくいかないものだよ。ソラ君が毎日勉強して新しいことを学ぶのは、まるで種を植えるようなものなんだ。種を植える？そうだよ。最初は小さな種を植えると、やがて一本の木が生える。その木が大きく育つと、枝や葉だけではなく、
実もついてきて、そこからまた2つの種ができるんだよ。そしてその2つの種をまた植えると、さらに2本の木が生えてくる。最初の木からまた種が出てきて、同じように植えてあげると、どんどん木が増えていく。コツコツと毎日勉強を続けることで、ソラくんの中には知識の木がどんどん増えてきて、やがて大きな森のようになるんだ。初めは1本だったのに、こんなに増えちゃうんだね。そうなんだよ。はじめはこのことに気づかずに諦めてしまうことが多いんだよね。でも、長い目で見ると、こんなにたくさんの木が生えてくんだよ。これをちょっと難しい言葉で言うと、複利って言うんだ。昔のとっても偉い人も、この複利は人類最大の発明と言ってるぐらいすごいことなんだよ。コツコツやることが大切なんだね。よし、僕はコツコツ頑張ってスーパーマンになるぞ。すごいね。ただ、スーパーマンは全部一人で解決しちゃうけど、僕たち大人はなかなか一人では解決できないことが多いんだ。そうなの？そしたらどうしたらいいんだろう。一人では限界があるから、みんなで仕事を分担する分業が大切になるんだ。分業？そう、例えば、クラスのみんなで大きな工作を作るとき、みんなで協力すると、一人で全部作るよりもずっと素敵な作品が出てるでしょ？これと同じで、自分の持っている能力だけじゃなくて、他の人たちと力を合わせることでもっと大きな成果が生まれるんだ。みんなで協力してやるとうまくいくんだね。そうだね。自分の能力をコツコツ高めつつ、みんなと協力し合いながら生きていくことが大切なんだ。わかった。そしたらお金をたくさんもらえるようになるんだよね。お金があったら何でも買えるから楽しそうだな。実はね、お金はある程度までは僕たちをハッピーにしてくれるけど、たくさん持ちすぎると、それ以上あんまり嬉しくならないんだ。例えば、年収800万円ぐらいまでは、どんどん生活が豊かになるんだけど、それ以上になると、もうそんなに幸せにはなれないって言われてるんだ。だから、お金を追いかけるだけじゃなくて、友達とか家族とのいい関係、そして自分自身の成長も大切にしようというわけなんだね。そうなのか。お金をたくさん持ってる人が幸せなのかと思ってたよ。どっちにしても僕はたくさん勉強して賢くならないといけないんだね。そうだね。僕のクラスにとっても頭のいい友達がいるんだ。僕はどうやって勉強してるのか聞いたんだ。そしたら、教科書読んでるだけだって言うんだ。だから、僕も真似をしてみたんだけど、ちっとも頭が良くならないんだ。他の人のやり方を真似してみるっていうのは、実はとってもいいことなんだ。だけど、ちょっとだけコツがあってね。それは、ソラくんと似たような性格で、ソラくんよりも頭のいい人を見つけるといいんだよ。なぜならその人はソラくんと同じように悩んで、それを乗り越えるための方法を見つけてるからなんだ。まだそういうお友達は見つかってないかもしれないけど、これから大きくなっていた時に、この考え方を知ってるととっても役に立つよ。わかったよ。忘れないようにするね。僕のお父さんはサラリーマンなんだ。毎日お仕事で大変そうなんだ。すごいなって思うんだけど、イライラしてる時もあって、お母さんと喧嘩することはあるんだ。でも、僕のクラスのお友達のお父さんはいつも家で働いていて、遊んでくれる時間もたくさんあるって言うんだ。そうなんだね。お仕事には大きく分けて2つあるんだ。それが、ソラくんのお父さんのようなサラリーマンと、お友達のお父さんのようなフリーランスっていうお仕事なんだ。じゃあ、どっちの仕事を選ぶのがいいんだろう。サラリーマンとフリーランスってどう違うの？いい質問だね。サラリーマンは安定してるんだけど、働く仲間とか上司とかを選べない場合が多いんだ。一方でフリーランスはちょっと不安定なところもあるけど、自分でどんな人たちとお仕事をするか選べるから、好きな人たちと一緒に働けるんだ。そうなんだね。でも、今はどっちがいいのかわからないよ。ただ、みんなが喜んでくれるような仕事がしたいな。この前も、お母さんの肩を叩いてあげたら、すっごく喜んでくれたんだ。その時僕もすごく嬉しくなったんだよ。スラ君、それはとっても大切な考え方だよ。お母さんは
ありがとうの言葉をソラくんにくれたと思うけど、ソラくんが知らない人だと、ありがとうの代わりにお金をくれるんだよ。そうなんだ。はじめにちょっと話したように、僕たちがお金を払うときって、自分の役に立つことをしてくれたり、自分の代わりに何かをやってくれたり、僕らを楽しませたりするときなんだ。だから、みんなが何を求めてるのかなっていうことを考えていくことは、とっても大事なんだよ。そっか。みんなが喜んでくれることを僕ができたらすごく嬉しくなるよ。でも今はそれが何なのか全然わかんないや。大丈夫。僕たちはいつでも選択の自由があるんだ。その選択の自由を広げるためには、今からコツコツ頑張って自分を成長させておく必要があるんだよ。その頑張りは大人になった時にすごく役に立つよ。わかったよ。僕、コツコツ頑張って、たくさんの知識の木を作っていくよ。素晴らしいね。ただ、つまずいた時には誰かに相談してみたり、自分と似た人を真似るといったいろいろな方法があることを忘れないでね。いろんなコツはあるけど、大切なのは途中で諦めないことなんだ。ソラ君が成長して、みんなのためになるお仕事ができれば、みんなも幸せになるし、ソラ君も幸せになれるんだよ。はじめに説明したウィンウィンの関係がね。僕も頑張る。ありがとう。はい、いかがでしたでしょうか。今回の立花明さんの本は、子供向けに作られたとは言いつつも、本質的な部分をしっかりと捉えているので、私たち大人にも響く本になっていたと思います。それでは簡単に私なりの感想をお話ししていきたいと思います。私がこの本を読んだ時に大切な考え方だなって思ったのは、ズバリ、複利です。グラフで見ると複利の凄さに気づくことができるんですけど、普段はなかなか考えないので、これイメージしづらいんですよね。僕もこの動画を作るにあたって、子供に複利の考え方を伝えるにはどうすればいいかなっていうふうに考えたんですよ。本の中では計算式とグラフで示していたんですけど、僕的に子供でこれを理解するのは少し難しいかもなっていうふうに思ったので、木からですね、実ができて、それを次に植えたらまた次の木ができるというふうな話を作りました。これなら小さい子でもわかると思ったのですが、ご覧になっていかがでしたでしょうか。いずれにしろこの考え方ってすごく大切で、長い時間の枠で物事を見れば、分かってくることなんですけど、僕たちって目先のことにとらわれがちなので、どうしてもこの複利的な考え方を忘れてしまうんですよね。投資とかも同じ考え方ですよね。僕は厚切りジェイソン流お金の増やし方っていう本を読んでから、投資をするときにはこの複利の考えがすごく大事だから、いちいちですね、毎日のお金の増減を見ても仕方がないというふうに自分に言い聞かせています。お金に限ったことではないんですけど、皆さんもですね、何かに頑張っていた時につまずいたり、行き詰まってしまったことがあったら、このですね、複利の考え方を思い出していただければというふうに思います。自己研鑽の場合はですね、自分に合った最適な方法というのが選択できていれば、この複利的な考え方で自分の能力はどんどん上がっていくはずだと思います。参考になったかなという方は、いいねボタンを押していただけるととっても嬉しいです。時間があったら他の動画も見てあげてもいいという方、ありがとうございます。チャンネル登録をしていただけると、最新の動画をお見逃しなく楽しんでいただけるかと思います。それではまたお会いしましょう。